伝う涙大地に返して見果てぬ空へ高く手を伸ばす夜はもう終わりを告げて微笑みをたたうあなたがいる朝焼けに照らされて暖かなぬくもりがここにある気づいたの定めの糸を手繰り長い闇を抜けたどり着いた希望の彼方で今優しく強く光る絆をそっと抱きしめてる こんな話を知ってるか？全身に猛毒を宿した少女とある男の恋物語。気になるか？聞きてえってんなら話してやるよ。どうしようもねえ俺の相棒と、その相棒のために命まで張るようなとんでもねえおてんばな嬢ちゃんの話をな。ったく、あいつらは今頃どこにいるんだかね。全身に猛毒を宿した少女とある男の恋物語か。なかなかに興味深い書き出しじゃないか。そんなに見つめられるといささか面はゆいわけだが、さては私があまりにもいい男すぎて見惚れているのかな。おや、泥棒と一緒にされるのは心外だね。しかし、何度見てもむずがゆいものだね。自分がモデルになった小説というのは。緊張しているのかい？
安心するといい。私が隣にいる。前にも言っただろう。君がどれだけ苦しんだかを伝えるのが私の役目だと。ほらよ、持ってけ、選別だ。光栄だね。ジョン・ヘイミッシュ・ワトソン先生の最新作を真っ先に読めるとは。けっ、今さら何言ってんだ。てめえは毎回一番初めの読者だろう。今回の事件も無事に解決、一件落着。物語は終わりを迎えてめでたしめでたしって言いたいとこだが、俺はまだ名探偵ホームズの物語を完結させるつもりはねえからな。幸せになれよ、親友。俺に気兼ねなんてしやがったら、またぶん殴りに行くからな。ああ、肝に銘じておこう。頼むぜ。こいつは頭が回るくせにバカで幸せに臆病なところがあるし、生活はだらしねえけどよ。
それでもやっぱり俺にとって一番の親友だからよ。その言葉はおそらく本来男の私が言うべきではないのかな。あ、新婚旅行が終わったらすぐロンドンに帰ってこいよ。また三人で事件でも追ってロンドン中を駆けずり回って、まだまだ俺に書かせてくれよ、探偵と少女の未来の物語を。幸せになれか。カルディア君、私は幸せになっていいのだろうか。そうだな。メアリーはそういう女性だった。この幸せはもう戻らない。今は遠い過去の風景だ。大丈夫だよカルディア。私を誰だと思っているんだい？職業柄探し物は得意なんだ。君の毒を消し去る手段、必ずや見つけ出してみせよう。この名探偵シャーロック・ホームズの名にかけて。私とて男だからね。君の肌に触れられないという状況は精神衛生上よろしくない。
君と指を絡ませ、肌を重ね、強く抱きしめて口づける。そんな恋人同士の触れ合いも、おちおちできないのは寂しいからね。ああ、そうそう。この旅行を終えた後の話になるが、仕事が一つ控えていてね。今回は資産家の夫妻からでね。彼らが所有するブルーダイヤモンドが、とある泥棒に狙われているそうだ。泥棒紳士、アルセーヌ・ルパン。世界一の大泥棒さ。さて、君はどうする？カルディア君。では帰ったら、まずは泥棒紳士を捕まえに行こうか。